というわけで、今日は、スイッチのジョイコンの、アナログスティックが勝手に動いてしまうと、挙動がおかしくなってしまったんですけども、これを、交換する、自分で交換するというところでちょっとやってみたいと思います。これ、こういう無表記でですね、500円、600円ぐらいで売ってる、なんですけども、これに交換をしてみたいと思います。ネジがあって、ネジが止まってるんですけども、こういう特殊なこの三角三つ股のドライバーですね。普通はプラスドライバーなんですけども、こういう三つ股の、見えますかね、こういうドライバーが、必要に。まず普通にネジを外していくと、4箇所ありますね。こういうちょっとヘラみたいなもので、開けるのが傷つかなくて一番いいなというところですね。まずこの電池ですね、これを外します。これはなんか中になんかセロハンテープ、両面テープみたいなもので貼り付けてあるだけなので、ちょっとこういう形でパカッと外れますね。ここですね、ちょうどここになんか接着剤の跡があるんですけど、これはまあちょっと横にこう形で、この線がね細いので、ちょっと地震ですね。これが切れないように、まあ軽くこういう感じでちょっと避けておきます。それでここにちょっとはまってるだけなんで、この基板のようなものをこれを外します。これもちょっとどけておきます。で、今度この上のこの台ですね、これを今度はプラスドライバーで、1,2,3 箇所このネジを外して、いきます。ドライバー磁石がついてるんで、こうやってくっついてきてくれるんで、こういうのを一つ買っといた方がいいかなと思いますね。これも細い精密ドライバーですね。
磁石付きの方が便利です。こうやってくっついてきてくれるんで、こうやってネジをちっちゃいんでなくさないようにしてください。3箇所、1、2、3箇所ですね。1、2、3箇所ですね。そうするとこの上が外れます。こういう形でパカッと外れます、ね、でこれもまあこういうここにまたこの線というか信号を送る線がつながってるんで、まあ、これもこういう形でちょっと受けておきましょう。そうするとここですね、ここにこの交換線、この部分ですね、これと同じものがこう見えてきます。こうなってるのかな、この状態ですね。見えますかね、こういう形で。で今度はこれを外します。で外す前にここにですね、ここに、この線がつながってますね。これを外すんですが、こういうピンセット、先の細いピンセットのようなもので、ここにですね、ここにこの何ですかね、長板というかヒンジのようなこのロックがかかっているんで、ここですね、ここをちょうどこのようにグッと上げてあげるですね。上がりましたね。こういう感じで上げてあげて、グッと上げてあげるとここが抜けます。抜けますね。これであとはこれですね、これが、ちょうどここのゴムが引っかかってるだけなんですけど、ちょっと取りづらいんだ、ごめんなさい、まだここにネジがありますね。このネジも外します。これプラスドライバーですね。これはちょっと長いネジですかね。さっきのバッテリーの台を止めてたネジよりも、あ、同じか、同じですね。同じ長さですね。これさっきのネジと同じ長さですね。同じですね。でもちょっと避けておきましょう。で、これがフリーになりました。今度これで外れます。ちょっと、このゴムに、ここがですね、ここが、ちょうど今こっちから見ると、このようになってるんですけど、ここが、これもここに抜けますね。これで、取れます。ちょっと引っかかってるのかな、ここに。ちょうどこのカバーっていうんですかね、なんかこのね、このカバーがちょっと今引っかかってたんですけど、そこだけですね、そこだけで、これを入れます。もう早速これをはめていきます。このように普通に方向間違えずにですね、このスティックを通る穴が若干さっきのゴムのカバーより大きいので、ちょっと引っかかりますけど、プッと入れればスコッと入ります。
たらあとは逆の手順で戻すだけですね。これかネジ、まずこのアナログスティックをネジで止めます。それで次がこれ入りましたね。次はこれを戻しますね。ダイオバッテリー、あ違う、このケーブルをですね傷つけないようにする作業だけがちょっと大変ですけども、この部分ですね、この先このケーブルというかこのを戻します。これを繋がないと意味がないので、これスッと入りますね。で、このヒンジのようなこのロックですね、倒します。パキンってもう倒れるんで、感覚的にすぐ分かると思います。そしたらこれを戻します。バッテリーのこの辺とか巻き込まないようにちょっとちゃんとこうして、でプラスドライバーで3本ですね、バッテリーを置く台のようなところをこれを4個目ですね。自分がちょっともうこれを交換したりとかするのはもう4個目なんですけど、まあ慣れたからっていうのもあるんですけど、難しくないですね、そんなに難易度的には難しくないです。こういう構造だっていうのを分かった上で、この配線をまあ傷つけないようにうまく横揺れ台とかを避けるときにグッと力ずくでやるんじゃなくて、まあこういう線があるというのを分かりながらやれば、分かった上でやればそんな難しい作業ではない、なかったです。このバッテリーのこの接着剤っていうんですかね、これはまあ結構最初はグッとなんていう力入れると思いますけど、あとはこれはもう収まって、その粘着力が割と残ってくれてるんで、特に新しく
接着剤を足すとかそういうのはしてないですね。でピタッと収まってるんで基本的には大丈夫ですね、特にしなくても。で、これをはめて、今度は三つ股のドライバーで最初のこのカバーのですね4本を戻して完了です。これあのこのアナログジョイコントローラーの替えの部品なんですけど、あのどこが作ってるのかちょっと分かんないんですけど、あの全然使ってて問題ないですね。全く。あ、ちょっとこれ外れ、ん？大丈夫ですね。これ使ってて本当に特になんか不具合とかもないですし、何より勝手に動かなく本当になるんで、まあこの程度というか、まああと三つ股のこのドライバーがどこに売ってるのかっていう、ホームセンターとかに売ってないんですよね、なかなか。売ってるのかもしれないですけど、まあ、ヤフオクとかに売ってるんですよね多分。そういうところでまあ入手するということになると思うんですけど、これがないと最初のこの開けられないっていうのがあるんで、まあ、これがあれば本当にあとはもうあっという間に直せてしまうという感じです。これで一応完成ですね。以上になります。